ヒソ出していいんかい。出していいというか出るもんだから。膝を出すように言ってたの。はいはいはい、はい、基本的につま先が浮いたりかかとが浮いたりするとつま先ない。そこを大事にしてしゃがんでほしい。一生ハンボーギー。こんにちは、バージョンナオです。ウッシーです。今回の動画は膝を前に出せの前にスクワットって言わんとわからんやろがい。はい、膝を出したらダメでしょうが。膝を前に出せやられたよ俺高校の時に。はい、野球部で膝を前に出すな。スクワットは絶対に膝を前に出すな。お、膝出していいんかい。出していいというか出るもんだから。その意識を強く持ってしゃがむ必要もないかもしれんけども、はいはいはい、絶対出るんで。なるほどね。出さないという意識でしゃがむのは、うん、あんまりいい方向に行かない人の方が多いんじゃないかなと。なんか認識が悪くなりすぎてるというか、うん、膝でしかしゃがんでない人が、うん、膝を壊してるっていう、うん、いやそうですね、うんうん、それは思う。いや俺は毎回言ってるけど、スクワットはどこから曲げていくとか、うん、そういう意識であんまりやんない方がいいかなとやっぱ今思っていて、やっぱり足裏の感覚、うん、これを大事にしてしゃがんでってほしい。僕らの動画で恐ろしいほど伸びているスクワット、初心者向けスクワットの動画っていうのがあるんですけども、はいはいはい、恐ろしいほど伸びているといってもたかが10万再生です。まあでも一番伸びてるのはあれですから、はい、僕らの動画で唯一メインで10万いってる動画ですからね、はい、はい、その動画でも言ってるんですけど、まあ土踏まずの上に自分の重心を感じて、そこの重心がぶれないようにしゃがんでほしいっていう動画なんですけど、うん、簡単に言ったらそれがやっぱりね、一番その人に合った自然なしゃがみ方でしゃがめる。ボトムに結局スクワットでうまく立てないとかうまくしゃがめないっていう人はボトムにいいポジションで体を収められてないんですよ。これ見してもらっていいですか。お、そうせそうせ多分わかんないと思うんだよ、見てると。そうせ、おう、膝出すスクワ、膝を出さないスクワットって、はい、実際にちょっとやってみてもらっていいですか。多分だけど、うん。こういう感じでしょ。あー、それだ。これめちゃくちゃ見ます。これ、だからさ、深さ出せないっすよ、ね。深さ出せない。このスクワットは、多分ね、膝を出せないようにって多分、これが限界じゃないですか。はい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 。もうこれ以上しゃがめないよ。俺関節硬いから。そういう問題じゃないんだよ。なんかショートで見たな、うん、それ。そういう問題じゃないんだよ。はい。大事なのは膝を出さないとか出すとかなんかそういうことじゃなくて、もう足裏よ。多分ね、膝を出さないようにってやってる人たちはみんなこうやって重心がかかとの方に行ってると思う。なるほど、お尻引いてるからね。はい、そうですね。膝を出さないようにってやってつま先の方に重心いかないじゃん。ありえないですね。かかとの方にこうやって、ね、かかと重心でこうやってみんなしゃがんでる。基本的につま先が浮いたりかかとが浮いたりってことスクワットでないです。足裏全体で地面を捉えてます。はいはいはい。足裏全体で地面を捉えた上で、重心がまあその足裏の真ん中にある土踏まず、うん、ここにあるというイメージを持つっていうことが大事。足裏全体で捉えつつ、土踏まずの上に重心を置くイメージ。これを、この立った状態で作り出すんです。はいはいはい。作り出して、その重心をぶらさないようにしゃがんでいく。なるほど。これだけ。これさ、膝も出てるし体もちょっと倒れてるし、いいのかなって思う人いると思うんですけど、これが一番いいボトムの俺のね、はい、俺のボトムのポジション。まあ人それぞれそれはあるですからね。これがもうちょいやっぱ立つ、結果的にこう立つ人もいるだろうし、うん、結果的にあんまり膝がこうそうなっても出てない人もいるかもしれない、うん、で大腿骨の長さとか、うん、人それぞれの骨格の個人差だから、うん、ただそのイメージが大事、うん、だから俺はもうみんなに足裏の感覚、ここを大事にしてしゃがんでほしい。で、やっぱり俺はもうボトムの重心っていうのは分かってるから、はい、一直線で今のポジションに行けるけど、最初の人はやっぱそうはいかない。なるほど、それも難しいですからね。そうだから最初スクワットまだやって浅い人たちはスクワットバーを担ぐ前にこのポジションを確認してほしい。自分のしゃがんだボトムのポジションがどこで収まるのかっていうのを確認した上で次にバーを担ぐっていうステップに行ってほしい。自重でやるってことですね。そう、自重でやる。それができたらバーを担いだ上でしゃがんでいこう。はいはい、いけた、しゃがめた。こっから立つだけなんだ。あ、これがスクワットだ。うん、膝出てるしね普通に。でもすごく横から見ててやっぱバランスがいいっすよね、うん、
最初のなんか膝出さないみたいなスクワットも動きもなんか悪いし、うん、全身連動させてやっぱやる種目だから、はい、一番やっぱ動きやすい動きでその種目を行うべき、はい、ベンチプレスもそう、デッドリフトもそう、基本的にそう動きやすいっていうところにその注目してほしいんですよ、はい、スクワットの場合やっぱその足裏の感覚なんですよね。足裏から作っていくんよ動きを、うんうんうん、だからその膝を出さないとか、はい、お尻を引いてとか、はい、そういうのじゃなくて、はい、足裏が大事だと。スクワットは膝を前に出せということではなくて、まああの足裏の感覚を大事にしろ。それでは皆様、良いパワーライフを。